こんにちは。ホットショット DX ジャム、山下美香です。いよいよ夏本番で暑い日が続いていますね。暑さ対策、皆さん大丈夫でしょうか。さて、今週は全国的にもお盆に入っていますが、今年はコロナの影響もありまして、映像業界はあまり夏季の休暇などに関係なく、秋からスタートの番組撮影や制作作業などがすでに始まっている現場も多いと思います。屋外の撮影はもちろん、編集などで部屋にいても熱中症対策を怠らないように注意して作業を進めてくださいね。特にマスクやフェイスガードをしながらの撮影は、自分自身でも熱中症になってしまっていることが気づかないケースも増えているという話も聞いています。この業界の仕事は最終的にはやはり体が資本のお仕事ばかりです。どの部署も体調には十分気をつけて作業してください。さて、 DX ジャムも今回でなんと9回目になるんですね。おかげさまで、視聴数も最近ではかなり伸びてきまして、これも皆様の応援のおかげです。これからもですね、見応えのある映像や興味深い内容などをお届けしていきますので、ぜひ番組のチャンネル登録、URL のシェア、拡散など、ぜひぜひ引き続きよろしくお願いします。さて、今週はいつもの業界記事のような難しいお話はちょっと抜きにして、美しい映像三昧を見ていただく夏のムービースペシャルをお届けします。この7月にホットショットプロデュースで撮影させていただきましたキャノンさんの EOS R5、R6 のテスト撮影映像と、昨年ホットショット編集部が撮影しました初夏のヨセミテ国立公園のムービーをお届けしたいと思います。前半は前後でもご紹介しました宮古島でのテスト撮影の新しいカットを交えた夏の海らしい映像です。後半はアメリカカリフォルニア州のヨセミテ国立公園の映像で、こちらはブラックマジックデザインさんのポケットシネマカメラ 4K で撮影されたものです。昨年ホットショットスタッフが現地まで行って撮影してきました。でもなんでわざわざヨセミテまで撮影に行ったのかというとですね、ただの観光ビデオっぽくも見えるかもしれないんですが、実はそれだけではないんですね。このヨセミテ国立公園の中にあるエル・キャピタンという高さ915メートルという世界最大の花崗岩の一枚岩で行われた途方もないチャレンジの様子が描かれた映画があります。それがフリーソロというドキュメンタリー作品なのですが、日本でも昨年9月に公開されていまして、もうご覧になってご存知の方も多いと思いますが、この映画はクライマーの世界ではスーパースターのアレックス・ホノルドさんという方が2017年に成し遂げた世界的快挙を記録したドキュメンタリー映画なんですね。どんな快挙かと言いますと、この全高低約 1km もあるエル・キャピタンという岩山の登山、つまりロッククライミングなんですが、これをなんと安全器具を全くつけないで手足だけで登ってしまうというフリーソロというクライミングスタイルで、なんと4時間以内に登りきってしまうというすごい記録を打ち立てられました。もともとですね、ここはロッククライミングの、メッカなんですが、普通の人は数日かけてロープで登るそうなんですが、アレックスさんはなんと4時間未満の3時間56分で登頂してしまったという驚異的な記録だったそうです。
映画はその挑戦までの模様とフリーソロでエルキャピタンに登頂までの瞬間の様子までを記録した驚異のドキュメンタリー映像なのですが、とにかくこの映画を見ていただければわかりますが、最後の20分間のそのフリーソロでのクライミングの挑戦は登る方もすごいんですが、この映画を撮影する側もおそらくかなりの命がけで、見ている側ももうハラハラドキドキものです。他のドキュメンタリー作品にはないものすごい緊張感のある作品になっています。で、うちの石川編集長がこの映画に痛く感動しまして、ホットショットで特集することもほぼ決まっていましたし、写真素材も欲しいということで、その現場をぜひ自分の目で確かめたいということで、昨年6月のシネギアエキスポの取材の後にわざわざヨセミテまで足を伸ばして行ったということなんですね。またこの作品も実はキヤノンのカメラで撮影されておりまして、 EOS C300 Mark II と EOS1DX などを駆使した作品になっています。このフリーソロについては、昨年2019年の9月に発行しましたフリーペーパー版の12号の特集として、ホットショットでも大きく記事でも取り上げています。ちなみにフリーソロは2019年度のアカデミー賞の最優秀ドキュメンタリー優秀作品にノミネートで選ばれまして、最終的には見事にオスカーを獲得しているんですよね。もちろん映画としてもドキュメンタリー映画の興行収益記録も塗り替えるなど、世界中で数々の賞に輝いた作品でした。ホットショットではこの作品の監督兼撮影監督を務められ、この作品でアカデミー受賞監督にも名前を連ねることになったジミー・チンさんに独占インタビューを刊行しまして、その記事もウェブサイトの方に載っています。リンクを掲載しておきますので、こちらもぜひアクセスして読んでみてください。それでは今週はそんな夏の映像満載のスペシャル号、ぜひお楽しみください。今までずっと歴代の EOS 5D を使ってきましたが、驚いたのはその経験からの評価になるだろうと思った自分の想像を完全に覆されたことでした。これは本当の意味でのミラーレス機時代の始まりになる。グリップの握り心地やファインダーの見え方、これは撮影前に手にした瞬間の感想です。正直に言って 8K 映像がミラーレス機で撮れるということの重要性は、こんな小型機で撮れるんだという機能向上くらいにしか感じていませんでした。しかし実際に撮影してみると、それがいかに重要かが体感できます。そしてデュアルピクセル CMOS AF2 の正確さ、 8K に結びつく発想をした瞬間にその発想が実現できる機動力、これは他に変えがたいことだと実感しました。まさに期待値以上です。 EOS R5 の素晴らしい点はポストワークフローにも影響するところがあります。 8K RAW は編集時でも最新のラップトップであればタイムライン解像度を 4K 相当にするだけで等速での再生が可能です。どんなプロでも容易に扱える 8K RAW が出てきた、これは大変ありがたいことです。 8K を正確にモニターする環境はまだほとんどないですが、横位置でも縦位置でも 4K 相当の解像度が得られるということは、サイネージやスマートフォン視聴が増えつつある点でも非常に有効ではないでしょうか。今の時代、何かと撮影時にも制限が多くなり、
かつ視聴環境の多様性が増え続けていく中で、この小型なボディで 4K 以上が撮れる、しかも映像と写真の切り替えが容易というのは、今のスタイルに苦悩するカメラマンのリミッターを外してくれる。つまり機材に縛られずクリエイティブに専念できる、そんなカメラだと思います。 EOS R5 を一言で表すなら、それは自由ですね。さて、夏の清涼感あふれる
DX ジャムの夏のムービースペシャルはいかがだったでしょうか。寄せ見て行ってみたいですよね。私、まあ何度かアメリカは行かせていただいたことがあるんですけれども、寄せ見てはもちろん行ったことはありません。やっぱり見て、ああいいな、行ってみたいなって思いますね。早く行けるようになりたいですね。私はいつか行けるためにここ最近毎日英語のレッスンをオンラインで頑張っています。寄せ見て待っててね。さて、ホットショットではこの6月からこの YouTube 番組 DX ジャムと DX ノートによる記事、ウェブページの3つのメディアで情報発信をしています。ウェブページでは毎月初旬と中旬の月2回のペースで最新情報のニュース記事を掲載。そういえばですね、先週もシグマさんから新しいレンズが発表されるなど業界も結構動き出していますので、ぜひウェブページのニュースもご注目ください。また今後はホットショットウェブでは業界関連の記事も載せていきますので、こちらのチェックもよろしくお願いします。また DX ノートもよろしくお願いします。それでは皆さん、お盆の時間ですね、どんな過ごし方をするのか、皆さんいろいろと過ごし方はあると思うんですが、熱中症にはくれぐれもご注意を。それでは皆さん、また来週。お相手は山下美香でした。またね。